はい、今日は星空の撮影をしてみたいと思います。星空の撮影をするためにこのようにオズモポケットはケーブルでつないでスマホをセパレートにしました。設定が終わった後はスマホを引っこ抜いて家に持って帰ろうと思っておりますので、このように、抜けるような状態にしております。長時間でバッテリー切れの心配があるので、オズモポケットの下からモバイルバッテリーをつないでいます。この状態でタイムラプスの設定をして空に向けて星空の撮影をしてみようと思います。カメラの設定ですけどマニュアルにしてあります。マニュアルの ISO 感度1600、シャッタースピードは6秒が一番いいということが分かりました。これは事前にいろいろなこのような星空を撮ってみてどれくらいがちょうどいいのかということを何度も試行錯誤しながら ISO 感度とシャッタースピードを決めました。出来上がりがこのような感じです。2時間に設定して1時間半ぐらいで途中でやめましたので、ちょっと5秒ぐらいしかありませんけど、なかなか素敵な映像になったのではないかと思います。